食欲にムラがある愛犬。その原因は、最近、こんな様子ありませんか？実は食欲のムラはわがままではなく SOS のサインかも。原因として考えられるのはこれそのうち食べるだろうと放置せず毎日の食欲の変化をチェックしてね。今日からできる対策はキャプションにまとめたよ。30秒で学べる愛犬の不調サイン発信中。愛犬の健康サインを見逃さないためにフォローして一緒に学びましょう。